どうも、どうも、こんにちは、こたたです。懐かしのゲームボーイソフト、ミニ 4GB その9です。大神研究所レース終了後は、ついに公式大会スプリングレース。恐怖の連戦レースが始まります。トリマレッツゴー。恐怖の8連戦、激走、スプリングレース。大神研究所のレース後、東京のトイランドがオープンします。ずっと子供でいたいで有名な、トイザラスではないよ。トリマ8連戦を勝ち抜くために、セッティング&予備パーツを準備しましょう。よしよし、準備完了。早速ミニ四駆タワーに向かいます。ミニ四駆タワーで公式大会おなじみの、予選が行われます。予選通過は、コーナリングコース2を、21秒以内に走ることです。まあやちゃんおすすめ、トイランドで、最新パーツ買っていれば余裕でしょう。よしよし、予選スタート、スタートミスにだけ注意です。マシンがだいぶ速くなっていますね、音も変わってきていますし。この速度なら予選タイムは突破できるでしょう。あれ、思ったよりギリギリでしたが、なんとか予選通過です。よし、ではライバルたちとお話タイムです。アニメによく出ていたキャラばかりになりましたね。まあ君には負けないすわ。三度目もあるよ、ドンマイス。相変わらずダウンフォースラブね。私、負けない。マグナムトルネードでコースアウトしていいよ。ごめんね、今日も Y の勝ちよ。おお、起きたのかいくん、どうもっす。じゅんちゃん予選落ち、どんまいどんまい。はい、お話タイムが終わったので、ついにスプリングレーススタートです。初戦は、ダスダス野郎こと、次郎丸くんです。は、余裕すぎてコメント忘れてた、トリマぶっちぎりで勝っております。次郎丸くん、絶対高速コース選ぶ割に、このコース苦手なのかな？どんどん差が離れるし。トリマ余裕で勝てそうです。はい、次郎丸くんに勝利です。次は、アバンテ2001を使ってほしい、走る平均値こと、誠くんです。はい、正六対決です。絶対負けません。お、久しぶりにスタートうまくいった。これはもう勝ち確ですな。
結構差がつきましたね。これはもう大丈夫。勢力対決いただきです。勝ちますぞ。はい、誠くんにも勝てました。次は、お金持ちのお猿くんこと、藤吉くんです。サンダードリフト、ライトニングドリフトくらいやってきてもいいんやで。まあいつもながらコーナーは早いので、オーバルコースでできる限り差を広げておきましょう。危な、どんどん差が縮まってましたね。ぐぐぐ、どんどん迫ってくる。頑張れ勢力ちゃん、負けるな。きゃー、やばいよ、頑張れ、はよゴールして。危な、なんとか藤吉くんにも勝てました。次は、マシンで炎を吹き飛ばす、次郎丸のあんちゃん、りょうくんです。はい、本気とのことですが、こちらも全力で勝ちに行きましょう。お、りょうくんレッツゴーボタンしよう。でもこちらの方が直線速度速いので、余裕がありますね。よし、この差ならもう大丈夫。このレースもいただきですね。よしよし、りょうくんには余裕で勝利です。次は、全身タイツのあの人。まだ悪い頃の J 君です。負けれない J 君、実はかなり早いので注意です。オーバルコースだと余裕でしたが、J 君オフロードが早いんですよ。
徐々に差が縮まってますね。怖い。頑張れ、聖六ちゃん。大丈夫かな？来ないで、ジェイ君。行け、負けるな、聖六。よし、なんとかジェイ君にも勝利です。次は、本編主人公、カットビのゴー君です。陶吉以降、ビクトリーズメンバーが続きますね。ゴー君にも負けない。でもサイクロンマグナムかっこいい。ゴー君もレッツゴーボタン、差がある程度広がると使ってきますね。怖い怖い。オーバルや高速コースだと、タイヤ変えなくていいし、早く終わるしいいですね。よしよし、ゴー君にも勝利です。次は、コーナリングの貴公子、可愛い主人公、レツ君です。はい、こちらも負けないですよ。最初のオーバルで差をつけてやる。大丈夫かとは思いますが、今回も念のため、タイヤサイズを S に変更です。これでコーナー速度もアップしてくれるはず。よし、イケイ聖六ちゃん。かっこいいハリケーンソニックをぶっちぎってやりましょう。うんうん、いい感じ。陶吉戦の時より、高タイムで走れてるのではないでしょうか？多分。
この差ならもう大丈夫。あとはコースアウトしなければ大丈夫。あれ？変なフラグ立てたらあかんすね。なんとかレツくんにも勝てました。最後は、切り裂きジャックこと、荒れてた頃のカイくんです。おお、ビークスパイダーもかっこいい、トリマカイくんと初対決です。あ、ちゃんとなぜか切れない、あの手袋ですね。ガイドブックによると、カイ君もコーナーが速いタイプのようですが、コーナリングコースでもこちらの方が速そうなので、まあこれは、勝てますね、にあり。念のためレッツゴーボタン使って、差を広げておきましょう。うん、差をキープできてる、いける。頑張れ、セイロクちゃん。よしよし、カイ君に勝利、スプリングレース優勝です。これで3冠達成、もう強豪レーサーの仲間入りですね。新しいボックスもありがたい、予備パーツの収納数アップ。おお、大神学園に行けるのか、原作を読んでる身としては嬉しい。はい、J 君が大神博士から離脱。なんか土屋博士あっさりしてるな、もっとこう、言うことあるやろ。スプリングレース優勝したので、今回はここまで。8連戦はなかなかきつかったですね。そして次回からは、大神軍団との対決が続きます。しかし大神学園をはじめ、原作に登場した場所に行けるので、ちょっと嬉しいです。とりま次回以降もよろしくです。あと、チャンネル登録や高評価もしてくれたら、泣いて喜びます。それでは、次回も見てくれよな、レッツエンドゴー。頼みます、頼みます、チャンネル登録よろしくです。